ロッテは2日の西武との練習試合、高知、春野、で開幕投手最有力の小島和也投手、27、が先発する。2年連続の大役に向けて左腕は投げたいに決まっている、任せられたらしっかり頑張りたいと意気込み十分だ。開幕投手っていつ正式に発表すんだろう。本人にはもう言ってるんだっけ。オープン戦始まったぐらいに言いそう。まあ来週金曜日に先発する投手がほぼ開幕投手だろうな。本人には伝えてあるって吉井が言ってたな。発表はあれか、ヒゲのトラウマで早く言うのやめたんかな。 W おじいかじゃかパンツは履いとくか。靴下も履いておけよ。明日小島先発の種市、その後か豪華だな。佐々木なら全裸待機、小島ならパンツ着用、2期ならお布団からでない。ボーボボのソフトンさんを思い出した。